アスピリンを洗濯機に入れればあなたは永遠に私に感謝するでしょう。洗濯機は通常カラーの衣類には問題がありませんが、白い衣類には同じことは言えません。時間が経つと取り除くのが難しいシミが現れ白い衣服の外観を損ないます。しかしアスピリンを使用することでそれを避けることができます。袋を取り10個のアスピリンを追加し、スプーンの助けを借りてよく潰します。次にバケツにお湯を注いで溶かし汚れた白い服を中に注いで一晩休ませます。翌日服をすすいで干すだけで十分です。とても白くなっています。その他の頻度については購読してください。